まあ、ポスト栗林、そして矢崎さんをね、狙ってるんじゃないかな。お疲れ様です。 KT です。今日は3月4日ということで、川村も今日も元気よく、今日は本当に元気よく、いや気持ちよかったですね。はい、やっていきたいと思いますんで、よろしくお願いいたします。今日の動画はこちら、ドンということで、今日はもちろんこちらオープン戦のソフトバンク戦について喋っていきたいなというふうに思います。結果の方は2対0で勝利ということで、勝利投手中崎投手になっておりまして、島内投手にセーブがついております。まあここはね、オープン戦なんであまり気にする必要はないんですけども、まあ良かったなというふうに思います。まあ沖縄の方でもオープン戦ね、行われていたんですけども、こうしてね、改めてやっぱりね、レギュラーシーズンでも使うスタジアムで試合を行うというのはいいもんだなというふうに思いました。まあ土曜日ということもあってかね、オープン戦にもかかわらずたくさんのね、お客さん入っているようでしたし、まあ鳴り物の応援とかね、声出しの応援というのも実際に始まっておりまして、非常にね、選手の皆さんもいい緊張感でね、試合の方することができたんじゃないかなというふうに思います。まああの、秋山選手ですね、一番の秋山選手の応援は初めましてなんですけども、あの2番のね、菊池選手のあの、掛け声であったりね、あ、西川選手こういう応援だったな、みたいな感じで、ちょっと懐かしい思いをね、思いしながら、観戦の方しておりました。皆さんはいかがだったでしょうか。はい、というわけでこちらのチャンネルは広島カープ応援チャンネルとなっております。広島カープファンの方、そして一緒に広島カープを応援してくれる方は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。こちらの動画チャンネル、もしくはですね、今日のゲームに対する皆さんのご意見も、コメント欄にぜひね、残していただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。はい、というわけで本題の方入っていきたいと思います。今日ですね、試合の振り返りということで、まずはじめに全体の振り返り、そして攻撃陣の振り返り、最後はですね、投手含めた守備の、振り返りといった順番にやっていきたいと思います。はい、まずはじめ全体のところですけども、もうね、本当に勝利は気持ちいいですね。オープン戦とはいえ、やっぱりね、勝つことが一番いいなというふうに思いました。そしてペイペイスタジアムではなんと4年ぶりの勝利ということになっておりまして、なかなか勝てていませんでしたね。去年の交流戦も悲惨なことになっておりましたけども、まあ、あの今年はですね、ソフトバンク戦はマツダスタジアムで行われるということになっておりますので、公式戦でのね、勝利というのは今年は叶わない、来年以降への持ち越しとなるんですけども、まあ一つね、悪い流れを断ち切るといった意味では、今日の勝利は大きいものだったんじゃないかなというふうに思います。はい、そしてね、何よりも完封で勝てたということはね、大きいかなというふうに思います。ソフトバンク相手にですね、0点に抑えるということは本当に良かったなというふうに思います。途中ですね、2名ほどかな、ちょっと怪しいところもあったんですけども、まあ結果的にね、0で帰ってきたというところは評価できるんじゃないかなというふうに思いますんで、お見事な投手リレーでした。はい、そして一気に本番モードでしたということで、まあ沖縄の時はですね、オープン戦練習試合ね、あのいろんなあらゆるケースを想定してということで、打順もね、いろんな風にいじってみたりとか、守備位置もですね、西川さんがファースト守るみたいな感じでね、あのいろんなケースを想定してやっていたんですけども、いきなり今日はですね、1番秋山さん、2番菊池さん、3番西川さん、4番マクブルームさんといった感じでね、開幕戦もこの並びでいくんじゃないかなというようなね、ことも想像できるぐらいのオーダーでスタートしたということで、一気にね、新井監督のスイッチも入ってきたのかなというふうに思います。まあ2番のところはですね、あの野間選手という説もありますんでね、これからその辺はね、残りのオープン戦で見極めていくというふうには思うんですけども、もう一気にね、新井監督が開幕モードを突入してきましたよということで、そして3回の攻撃ですね、ここもね、本当にシーズンさながらかなというところで、小園選手がワンアウトからヒットで出塁した後ですね、あの秋山選手のところで2球目ですかね、盗塁をしたんですけども、ここはね、本当にディスボールの盗塁のサインなのか、グリーンライトが出ていて盗めたから走ったのかっていうのはね、ちょっと真意の方は分かんないんですけども、まあ何せよね、2球目にスタートを切ったということでね、でまああのしっかり盗めていて、楽々セーフという形で取ったんですけども、まあその後ですね、秋山選手その時点で、2ストライクと追い込まれてしまったんですけども、まあ、本来ですとね、オープン戦だったらそっからでも、ヒットを打つためにね、自分の調整の打席にしたいというふうに思うところなんですけども、そこでしっかりね、進塁打を打とうというもう気持ちがね、めちゃくちゃ前面に表れておりましたんでね、秋山選手も開幕モード入っているということで、まあヒットはね、いつでも打てるようじゃないですけども、まあこういうケースもしっかり一つ大事にして、進塁打打つときは進塁打に徹するという形をね、秋山選手が示してくれました。ということでね、本当にあの新井監督含めてシーズン、ね、さながらのね、モードに突入しておりますんで、見ている方もね、楽しかったなというふうに思います。まあそんなね、攻撃含めて全体のところを振り返っていきたいと思います。はい、攻撃にですね、まず大関投手からの得点はならなかったんですけども、全体で9安打ね、出たということは、これね、明るい材料かなというふうに思います。まあできればね、大関投手ぐらいからもね、得点したら本当にね、嬉しかったんですけども、なかなかね、大関投手もいい感じだったんでね、得点を上げることは難しかったという形になっております。はい、そして次、野間選手ですね、こちらの打順問題ということで、まあさっきのね、菊池選手2番といったところもあるんですけども、まあ野間選手がね、2番に入る
るんじゃないかなという記事も出ておりますんでね、ここはね本当に楽しく、楽しみに見守っていきたいなというふうに思います。まあ野間選手が2番に入るとしたらと言いますと、いろんなね前提事項があるのかなということもありまして、まあ一つはですね、秋山選手がこのセリーグで1番といったところはね適用できるかというところもありますし、野間選手自体もね2番を打つからには高いところでね調子を維持してってもらわないといけないですし、あの怪我での離脱というのはね本当に避けていただきたいということになりますんでね、いろんなね前提事項というのはあるかとは思うんですけども、野間選手の2番というのも面白いと思いますんで、これから期待したいなというふうに思います。はい、そして次、堂林さん、田中さん、野間さんで、得点を挙げた、先制点を挙げたというところはね、ちょっと胸熱でしたね。あの、まあ、若手がね、出てきてくれることも嬉しいんですけども、まあ、昔から頑張ってくれる選手がね、こうして結果を残してくれる、ちょっとね、伸び悩んでいると言いますかね、いったところの選手が、しっかり結果を出すというところは、これはこれでね、嬉しいなというふうに思いました。まあ、堂林選手はね、見事なセンター前打ちましたし、田中選手、こちらのね、ヒットのスイングがね、ヒットした時のスイングがめちゃくちゃ綺麗だなというふうに自分は思いました。まあ、3ボール2ストライクで確かワンアウトかなだったんですけども、まあ、エンドランかけたということもあるんですけども、非常にね、あの、力感なく、リラックスした状態でね、バットをストーンと綺麗にね、いい感じの軌道で振り抜けてたということでね、田中選手状態いいんじゃないでしょうかね。まあ、あの場面でいきますと、3-2 なんでね、なかなかフォークね、確か相手藤井投手だったんで、フォークがね、一番、打ち取れる可能性が高い球なんですけども、あの、ボールになる確率もあるということで、ストレートを、チョイスしたと思うんですけども、まあ、そのね、まっすぐをしっかり力負けすることなく、打ち返したという形になったんですけど、あのね、時のスイング、本当に、自分は綺麗だなというふうに思いました。はい、その他、上本選手ですね、こちらもう一回大関投手との対戦の、ところになるんですけども、高めのね、ストレートを追い込まれてからなんですけども、あの、打ち損じることなく、右中間のね、ヒットゾーンに運ぶということで、これも良かったかなというふうに思います。まあ、そこでね、ファールなんかにしてしまいますと、次はね、またインコース、速い球来るのかなとか、変化球も頭に入れながらということになって、結構ね、いろんな打席の中で考えることが、増えてしまってね、なかなかいい結果には望めなくなるんですけども、あえてね、ちょっと投げミスしてくれた高めのストレートにね、力負けすることなく、1球、まあ、追い込まれてたんでね、1球で仕留めたっていう表現はちょっと正しいか分かんないんですけど、しっかり打ち返して、ヒットにするということは、これ良かったんじゃないかなというふうに思います。はい、で、その後ですね、ちょっと問題のシーンありまして、野間選手の、セカンドゴロ、ぶつかってしまって、まあ、守備妨害という形になってね、アウトになってしまったんですけども、まあ、松中さんかな、解説ではちょっと厳しいこと言われていたんですけども、あのケースですね、もうしょうがないかなというふうに思います。スタート切っておりまして、あそこでね、打球が通り過ぎるのを待っていたら、セカンドでね、フォースプレーで3アウトチェンジとなってしまうんで、もうそこはね、もうアクロバティックな感じで避けるか、もうあの打球よりね、早く行き切っちゃうかという二択になってきますんで、もう止まっていたらね、確実にアウトになってしまうんで、もうあそこはしょうがないかなというふうに自分は思っております。はい、まあ、だからね、あまり気にする必要はないかなと思います。はい、そして次、小園選手ですね。こちらなんかいい意味で目立ってないなというふうに自分は思っておりまして、まあ、やるべきことがね、やれているのかなと。で、今日ヒット2本打っておりますし、フォアボールも取れているのかな。はい、なので内容も非常にいいですし、クソボールをね、今まで振る癖というのがあったんですけども、まあ、その辺もね、現段階では修正されておりますんで、しっかりね、ヒットにできる球を振って、結果を出しているということで、まあ、非常にね、いい状態続いているかなというふうに思います。まあ、これもですね、矢野さんかな、今年はレギュラーを奪うかというような感じで、実施トレからね、キャンプ前半までは頑張っていたんですけども、まあ、そこはね、結局今の段階では叶っていないんですけども、やっぱりね、ニラサーさん含め、ハズキさんも含めてね、その辺の下からのね、選手の突き上げあってこそ、小園選手がね、危機感を持ってプレーするという形になりますんで、まあ、小園選手はね、このまま維持することも、大切なんですけども、さらにね、その下の、これからレギュラーを狙う選手たちも、一緒にね、頑張っていってほしいなというふうに思います。はい、そして野間選手、先制タイムリーのところですね、さすがですね、落ちる球への対応がナンバーワンという、確か記事か、なんかね、ニュースを読んだことあるんですけども、まあ、それをね、まさに体現してくれまして、最後、フォークボールですね、藤井投手のフォークボールを、しっかりね、落ちるも、バンバンするかしないかぐらいの球ですよね。はい、それを見事にセンター前に弾き返すということで、今年もですね、データ通り、低めの落ちる球への対応が素晴らしいということでやってくれそうなので、野間選手、期待したいなというふうに思います。はい、で、その他のところですね、今日は田村選手に結果が出ておりまして、良かったですね。守備のところも本当に良かったですね。慣れない球場で、ちょっとね、変則的な、クッションになれたんですけども、レフトのね、エキサイティングシートかな、グランドレベルの、ところで、クッションの処理になったんですけども、しっかりね、処理してセカンドでアウトにしたということも、これも良かったかなというふうに思います。で、打っても、フェンス直撃かな、ライト線へ運ぶツーベースということで、お見事なバッティングでございました。まあ、キャンプ通して、キャンプ後半かな、そして
練習試合オープン戦通してニラサー選手のアピールあって、大森選手もね最後の最後でアピールしたということで、まあ若手のね、選手たち少しずつですけどもアピールできているということで、ネクストブレイクはこちらのね、3人のうちの誰かに絞られてきたんじゃないかなというふうに見ております。ちょっとね末金選手出遅れてるかなというふうに思いますし、まあ下からね中村健人選手もね頑張っているということなので、ぼちぼち入れ替えもあるかもしれないんですけども、まあ現段階では田村選手かニラサー選手か大森選手かといったところがねネクストブレイクしそうな感じが、してきております。はい、では続きまして投手締めの方を見ていきたいと思います。まずはもう本当にね大瀬良投手完璧3イニングね、もう無安打無得点無四球ということで、完璧に抑えてくれました。まあ初回のところですね、若干カットボールかな、狙ったとこじゃないところでもね、ストライク取っていたということで、ちょっと抜けてる感じもあったんですよね。柳田選手からね三振取ったところも本当はインコースにね膝元に落としたいような、配球だったと思うんですけども、ちょっとね抜けてアウトコースのね、ボール球からストライクに入ってくるというところのね、コントロールになってしまったんですけども、まあその後ですね、2回以降特に3回なんかねもう完璧な感じで、非常にいいピッチングだったと思います。まあ、真っ直ぐの方もね、常時150ぐらいかな、149、150、そして力を入れるとね152かな今日はマックス出ているということですし、さらにね本人はまだまだいけそうだったということだったので、非常に今年は楽しみだなというふうに思います。まあ、来週もうちょっとねイニング伸ばして、再来週はね本当に80球ぐらい投げて、開幕に備えるかなというふうに思いますし、まあ、3月4月の月間 MVP はまた間違いないかなというふうに思いますんで、まあ、夏場でしたりねそれから秋まで今年はねしっかり完走してくれることを、お願いしたいなというふうに思います。大瀬良投手仕上がりいいな。はい、では次ですね、トネさん中崎さんともにね、今日も劇場やってくれました。はい、まあですが0点でね帰ってきたということで、もうこれはねよしにしたいかなというふうに思うんですけども、まあ特に中崎投手ですね、内容良くなかったかなというふうに思います。まあ最後はねラッキー的なゲッツーでね、切ることができたんですけども、今年ね課題にしているフォークボールちょっと抜けたのか甘く入ったのかでね、ヒットゾーンに運ばれたということでちょっと心配ですけども、まああれね本当にレギュラーシーズンで言いますが、本当のねシーズン入ってきますとあれがね甘く入って、一発食らうということもね大いに想定できますんで、しっかりね精度高めてほしいなというふうに思います。まあ今年からね本当にフォークボールも採用したいということで取り組んでおりますんで、まあ1球2球ね甘く入ってからといって諦めるわけにはいかないですし、まあスライダー1個でね勝負できるという方もね、考えられませんので、しっかりフォークボールの、精度も高めていってほしいなというふうに思いますんで、中崎さん頑張ってください。はい、そしてその後受けました増田投手ですね、こちら落ち着きが素晴らしいですね。そしてバットを2本折るということで、まあ1本は本当に力でね、へし折ったという形で、もう一歩の方はバッターの方のね当たりどころが悪いという感じの折り方だったんですけども、まあ2本折るというのは気持ちいいんじゃないかなというふうに思います。そしてマウンドさばきもね非常に落ち着いておりますね。まあアマチュアの時は結構ねキャッチャーからボールもらってすぐ投げなきゃいけないみたいな、まあ今年からメジャーから取り入れたピッチクロックみたいなところまではないんですけども、結構ね早いリズムで投げなきゃいけないというのがあるんですけども、まあプロ仕様のねなんかリズムで、しっかり間を取りながら、投げていたという姿を見ますとね、今年1年目からしっかりやってくれるんじゃないかなというふうに想像はしております。はい、でその後の、川野さんもね、素晴らしいピッチング、アウトコースビタビタ、インコースビタビタね、投げ分けておりまして良かったなというふうに思います。でその後のターリーさんはね打って変わってねもう力でねじ伏せるというピッチングスタイルでございました。まあ、ターリー投手に至っては、栗林投手がね WBC からの帰り次第では、開幕間に合わないという想定もできます。で矢崎投手もねちょっと怪我で開幕間に合うか微妙となってきておりますんで、まあそこのね最後9回、代わり誰かといったらターリー投手という名前も出てきておりますんで、このままね調整の方していってほしいなというふうに思います。まあもともとねストレートの力ありますし、スライダーは本当にねめちゃくちゃ曲がるというものを持っておりますんで、まあアマチュアだったらねスライダーあればまっすぐとスライダー2つでね全然抑えることできるんですけど、やっぱりねプロだと厳しいかなということで、落ちる球もね覚えてほしいっていうかあるんですけども、しっかり精度を高めてほしいなというふうに思って見ていたんですけど、今日でいくとチェンジアップかツーシームかねいい抜けしておりましたんでね、今年は期待できるかなというふうに思います。制球だけねしっかり定めてくれれば、ターリー投手もね十分9回も使えるかなというふうに思いますんで、頑張っていってほしいなというふうに思います。はい、そしてその次島内投手、今日良かったですね。ストレートも、150中盤ぐらい出ておりましたしね、まあ、変化球の方もしっかり、制御できていたということで、まあ、ポスト栗林そして矢崎さんをね、狙ってるんじゃないかなということで、今日はねセーブも上げておりますんでね、いいピッチングだったなというふうに思います。まあ、今日ぐらいのねピッチングを続けますと本当にねターリー投手じゃなくてもう最後抑えは、島内投手でいく
こうじゃないかという話も出ると思いますし、まあ、2人がね帰ってきても、しっかり勝ちパターンの方でね7回ぐらいは島内で行くぞというような風にね信頼されると思いますんで、今日のようなピッチングを島内としては続けていってほしいなという風に思います。はい、見事なピッチングで、今日もね試合を締めくくってくれました。ありがとうございます。はい、というわけで本日のゲームの振り返りは以上となっております。今日もですね、独自の目線で振り返ってみましたんで、皆さんのね、ご意見もお待ちしておりますんでよろしくお願いいたします。はい、そしてその他の方も見ていきたいと思います。明日クリさんがね先発予定となっておりますんで、これはね開幕の並びもこうなるのかな。まあ今日はね土曜日で明日日曜日ということなので、まあ開幕はね1日早まって、金土となるんですけども、まあ金曜日にね大瀬良さんというのは確定しておりまして、土曜日にクリさん行くのかなというようなね想定の方もできるんですけども、まあ、自分のねちょっと思いとしてはクリさんをねと大瀬良さんはカード分けてほしいなと、クリさんは火曜日ね週の頭行ってほしいなという希望もあったんですけども、まあ明日ねクリさん行くということは、まあでもねオープン戦まだ始まったばかなんでね、この辺の調整は全然変更効くと思うんで、あの決定というわけではないと思うんですけども、まあ大瀬良さんクリさんという並びでね開幕迎える可能性はぐっと高まったのかなというふうに思います。まあそうなりますと週の頭ですね、一番長いイニング投げてほしい火曜日なんですけど、そこにね床田さんが行くんじゃないかなというふうに自分はね予想しております。あの思ったよりね足の状態もいいというふうになりますと、まあ、床田さんにねあの火曜日投げてもらうというのが一番いいのかなというふうに思いますんでね、まあ、球数制限の方もね今年入れますので、特にね球数少なく、長いイニング投げれるピッチャーを火曜日に置きたいというふうに想定しますね。まあ、床田投手ぐらいになってくるのかな、まあ、遠藤投手とかもね本当は行ってほしいんですけども、あの力といいますか実力とかね実績考えると、床田投手が週の頭になってくるのかなというふうに自分の方は予想の方をしております。はい、そしてですね、まあ途中でも触れましたんですけども、これからですね、2番バッターにも注目していきたいなというふうに思います。まあこれは競争というよりもね、いろんなケースに当てはめてということになりますんでね、競争というよりはどうなっていくんだろうというふうにね、純粋に楽しみに、まあ野間さんになるのか、菊池さんになるのか、はたまたね、西川さんとか秋山さんというね、選択肢もあると思いますんでね、その辺には注目して見ていきたいなというふうに思います。はい、というわけで本日の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。明日もですね、オープン戦ソフトバンクと行われます。もうどうせならね、2連勝しちゃいましょうということで今日も締めたいと思います。はい、そしてですね、昨日は、こちらのね、おしゃべり動画をお休みさせていただきまして、バンテリンドームでの、侍ジャパンの様子をね、何本か現地から投稿させていただきました。ちょっとね、しつこいぐらいに投稿させていただいたんですけども、お付き合いいただいた方本当にありがとうございます。やっぱりですね、改めて、こちらのチャンネルはカープファンの皆さんに支えられているんだなということを実感いたしました。これからもよろしくお願いいたします。今日からですねまたこのようにおしゃべり動画戻っておりますんで、これからもよろしくお願いいたします。またですねカープ戦の方はねまた自分もね現地行ってみたいというふうに思いますんで、また現地映像の方もたまに投稿したいというふうに思いますんで、これからもよろしくお願いいたします。はい、ということで、明日ですね、クリ投手頑張っていただいて、なんとかねソフトバンクに2連勝という形になりますと、選手の皆さん自信つくと思いますんで、ぜひ明日も勝ちたいなというふうに思いますんで、動画の方終わりたいと思います。はい、ということで明日もしっかり勝ちましょうの、カモン。はい、ありがとうございました。失礼します。